もうなんかね、ここまで来ると笑けてきちゃうみたいなで魔法なんてないんだなっていうことがね。こんにちは。整理収納アドバイザーの七尾明子です。今回は家中が洋服だらけでお悩みのお宅のお片付き事例の後編です。今回お伺いしたのは3階建ての戸建てに3人の娘さんと5人住まいのお宅です。家中がお子さんのお下がりの洋服やママが仕事で販売する服の在庫で溢れ返り、寝るスペースも確保できないことにお悩みでした。前編では午前中の約2時間をかけて3階にある大量の洋服をひたすら2階に運び出し、在庫があふれて物置部屋状態だった3階の部屋を床がしっかり見える状態まで片付けることができました。今回は洋服の整理で手一杯だったため、その他の雑貨類の片付けは今後の課題となりますが、まずは一つ目の目標として掲げた物置部屋を寝室として使えるようにするという課題はクリアできました。残る目標はあと2つ。3階にある洋室さんに娘さんたちの洋服をハンガー収納できるようにすること。そして大量にある在庫を1階の洋室1に入る量に厳選することです。ですが2階のリビングは運び出した大量の洋服ですでに地獄のような状態になっています。ね、自分がやってみると、ね、魔法なんてないんだなっていうことがねはい、そうちゃんとしんどいっていう魔法ないですよっていう、もうなんかね、ここまで来ると笑けてきちゃうみたいなということで、また新たに気合を入れ直して午後の作業をスタートしていきます。今日の午後の作業の話をちょっと先にすると、多分、今お家にある服のうち9割方が、売る在庫なんだと思うんですよ。在庫というか何かしらの手段で、売る、その自分たちが着る服ではないものだと思うんです。なので、優先順位としては自分たちがこれから着る、服をまずは先に抜き出して、それを3階に、持っていきますと。で、それで抜き出すと、残ったものは何かしらの手段の売る服だと思うので、その売る服の中で、優先順位を多分つけで、何を残して何を残さないかっていうふうに決めていく必要があると思うので、残すものに関しては最優先は多分出品すでにしている服は最優先で残します。で、ちょっとその次は何が優先するかちょっと要相談だと思うんですけど、おそらく、すぐ売れる服、今のシーズンで、すぐ出品できるものが、優先順位高いかなというふうに思います。で、その後の優先順位は、どこまで置けるかっていうことだと思うので、結構これだけでもいっぱいになっちゃうんじゃないかなっていう気はしているので、なのでかなり、思い切ることになると思うので、ちょっとそれを、考えながらやっていければと思います。じゃあその自分たちがお子さんが自分で着るもの、売るんじゃないものをちょっともらおうかなと思うので。ハンガーが全然足りないそうですなので在庫が30本ぐらいしかなかったみたいで、全然まだあと200分もう300本ぐらい多分足りない雰囲気です。これは、3階に持ってっていいやつですね。道が封鎖されているそれだけちょっと最後、見分けていただいて、それが3階に持っていけたら、基本自分たちが着る服は救出全部できたということになるので、そしたらあとは結局売るもの在庫でこれだけ家が埋まってたっていう現実が突きつけられるっていうそういうことなんで。最初ちょっと間引くとして、じゃあこれはその自分たちで着るつもりでっていうことですよね。じゃあこれはちょっと3階に1回戻しますね。多分これを仕分けてると今日確実にご飯が食べれずに寝なきゃいけない、寝る場所はあるけどご飯食べる場所がないっていうことに多分なるので。じゃあ、あとこの2つ見てもらえれば、自分たちのものかどうかは一旦だから、買う時は一通りなくなった後とか何か手放した後がいいかなと、これだけねお家が洋服で占拠されてたっていうのが今回よくね分かったと思うので
お下がり、お下がり、どこまで取っとく問題ですよね。今結構3階だいぶクローゼットの中割と袋が、だいぶごっちゃりすでにしてるので、お洋服が足りなくなることはないかなっていう雰囲気はあるんですけど、だから、もしお下がりとして残すんだとしたら、一番上のお姉ちゃんがこれから着るは多分残しといていいかなと思うんですよ。下の娘さんたちはこれからその順繰りに降りてくるので、多分その洋服に困ることはない気がしていて、一番上のお姉ちゃんだけはそう上から降りてこないんで、なくて困るが可能性としてはあるかなと思うんですけど、今ここの中に一番上のお姉ちゃんのサイズ待ちってあります？これですね。じゃあそれは多分残してあげていいと思うんですけど、それ以外は多分なくても困らないかなっていう気がしています。3姉妹なんではい。でこれからまたもらうものもあるってことを考えると、はい、お下がりは一回リセットしてもいい気がしています。じゃあその茶色いやつだけもらいましょうか。はい。そしたらちょっと名残惜しいとは思うんですが、一度ちょっと子供服はリセットしましょう。なのでこれを一度1階に一通り持っていくので、はい、持ってっていいやつをください。袋にまとまってるやつがもうサンタみたいな子供服だけですからね子供服が一旦もう見切りをつけたところで、じゃあ今度は大人の服なんですけど、基本ここにあるものって大体売りたいものだと思うんですが、優先順位としてやっぱり夏物ですよね。今から売れるでいくと、はい、なので夏物はなるべく優先したいです。あと出品済みはもうないんでしたっけ？はい、ないですよね。じゃあ夏物を優先的に出しましょう。はい。一応冬物抜き出してきたんですけど、結構すでに埋まっていて、子供服のセレモニー服がご主人の服のところの上のところにポール1本分かかってるんですけど、それをどうするか季節的に言うとだいぶ先になっちゃうので、そこにスペースを取るか、それとも、大人の夏服とかで、今すぐ売れるものを優先するか。今残っているスペースがバー2本分の、あと4割ぐらいしか残ってないので、どうしようかなっていう。夏服を今かけてきたんですけど、下にあったやつをちょっと今引き上げてきてしまって、また増えたっていう感じで、今、これトップスと、あと、ワンピースじゃないスカートですね、を、右側の上段にかけていて、で、下段にワンピースがかかっているんですけど、どちらももうだいぶ今8割9割、はい、埋まっていて、で正面上のところに、お子さんのセレモニー服系がかかってて、ここもほぼほぼいっぱいかなっていう状態で、なので下に持っていけそうな在庫っていうと実はもうそんなにないかなっていう、はい、感じでございますと。なので冬物系は、一旦リセットっていう風になると思うんですけど、なのでそのリセット用のやつを詰めながら、救出したいものを救出していただいて、なので、一回リセットすれば、その時のシーズンのものにこうフレッシュな在庫になると思うんですよね。はい、なのでやっぱり翌年のってなっちゃうとね、やっぱりトレンドも変わってきちゃったりとか、傷んじゃったりとかっていうのもシンプルにあると思うので、そういう形でちょっと一度、はい、クリーンナップして在庫一掃して、やっぱり在庫管理できるといくらで仕入れて、でいくらで売れて、トータルそのいくらプラスになったのかみたいなことのなんていうんでしょう、決算というか、それもできるようになると思うので、多分今までってあまり結局いくらプラスになってたのかとかって結構曖昧だったと思うので、はい、送料とか考えて本当に儲かってるのかなみたいな感じだったと思うんですよ。なのでそれをちゃんと決算することで商売としても安定してくると思うので、はい、基本だからもう売れる量だけっていう風にそのシーズンに売り切れる量だけっていう風にするのがいいかなと。もちろんそれが収入源になってるとは思うんですけど、本当の意味でのお店ではないので、それでねお家を圧迫しちゃうのって、本末転倒だと思うので、はい、そういう形でちょっとやっていきましょう。お帰りなさいませすごい大量仕入れを、はい、大詰めでございます。
最終どうするかですね。ちょっと1階も結構いっぱい埋まってきちゃったんで、今日のところは、なるべく早くリサイクルショップに、もうなんなら今日撮影終わったらすぐ持っていくぐらいでもいいのかもしれないですけど、その生活空間を考えると。なのでちょっとその選別したいしたくないみたいなのがあるかもしれないですけど、これは手放すものだっていうことで、袋詰めして寄せておくとかっていうふうに、せざるを得ないかなというふうに思うので、それが1階なのか、ちょっと今日のところはリビングの端っこのところに寄せるっていうふうにするのか、どっちかかなと思うんですけど、その分けながらどうしてもっていうやつだけ救出しつつ、高齢の袋をもう大量にこう積んでいくっていう作業がもう残り多分、40分弱ぐらいの残りのタスクになると思うので、それをちょっとひたすらやっていきましょう。はい。お洋服整理したらご自分のお洋服が今すごい教えられてると思うんですけど、それをもうちょっとね逆に楽しめるようになるかもしれないですね。ご自分のお洋服をねコーディネートと、お洋服もともとすごいお好きだったんだと思うんですけど、逆に今ね自分のお洋服がねすごく追いやられてもったいなくなっちゃったと思うんで。だいぶちょっとね崖からあえて突き落とすような感じでやってると思うんですけど、なかなかねこんな期間やないと多分私就活する時までこんな状態だった。終わるカツの方の就活ですね。これだけね痛い思いをしたらもうちょっと服買うのもちょっと怖くなるっていうかね、また恐怖がみたいな。あとはだからその減らすのもそうですけど、やっぱり増やさないが一番慎重にならないと、ね、減らすのってすごい大変ですけど、買うのってあっさり買えちゃうじゃないですか。結構すぐねポチッでできて買えちゃうので。そうですよね。ちょっとずつちょっとシートを減らしていって、残りわずかというのをちょっとずつ、あとシート何枚みたいな。今目の前にあるからちょっとっていう未練が出ちゃいますけど、多分なくなったら忘れるんで、はい、存在をそんなに認識してなかったものなので、多分見えなくなったら綺麗さっぱり未練もなくなります。すがすがしさだけが残るはずなので。あとそのね、現実的にその1日に出品できる枚数って結構限度あるじゃないですか。頑張っても1日10品とかそのぐらいだと思うんですよ。できて5品とかっていう感じなんで、そう考えるとそんなにねたくさん仕入れても出品がそもそもできないっていう感じだと思うんで、一斉在庫処分ですね。棚卸し。またここからいただいたものとかがちょっと心嬉しいです。でも結局その譲ってくれる人も、いらないから譲ってくれるわけで、なのでもらってくれてラッキーだと思うんですよ、基本は。なのでもうもらった時点でもうなんていうか、その恩は果たしてるというか、そういう感じだと思うので、そうですね。じゃあ残り、袋に入ってないものを詰めるまでをちょっと今日のゴールにしましょう。はい。すごい圧巻ですね、これある意味。でも頑張りましたね。午後は約3時間、1日トータルで約5時間ほどの作業がようやく終了。アフターの前にまずこの日1日に出た処分品の量からご覧ください。リビングには主に大人用の処分する服をまとめましたが、およそ 2,30 袋はありそうなかなりの量になりました。処分することになったのはこれだけではなく、玄関にも処分する子供服が大量に積まれ、こちらも10袋以上はありそうでした。これらの処分品は後日お客様が袋をベビーカーに積んで、近所のリサイクルショップにコツコツ持ち込んで手放していったのだそう。その結果、約1ヶ月ほどで残りあとこのくらいの量までに減らすことができたそうです。それでは午後の作業のビフォーアフターについてもご覧ください。まずは3階の洋室さんのビフォーアフターです。お部屋の一角に山積みになっていた服がなくなり、お子さんたちの洋服の収納ゾーンに大変身。ハンガーラックはもともと3階の洋室2で服の在庫をかけるためにお使いになっていましたが、在庫を移動したことで開けることができたため、こちらをお子さんごとに1人1台ずつ分けて、普段着る服を洗濯して乾いたらそのままハンガー収納できる仕組みに改善しました。
また、寝室の入り口に山積みになっていた服もすべて移動させることができ、だいぶすっきり改善できました。在庫の服がスペースをかなり占めていた寝室のクローゼットも、ママの普段着とお子さんのオフシーズン服、お下がりの服を収納するスペースとして役割を整理。こちらは今後もう少し中身を見直して量を整理する必要がありますが、一箇所にまとまったことで量が把握しやすくなりました。ということで、2つ目の目標だった洋室さんにお子さんたちの服をハンガー収納できるようにするという目標もクリアできました。そして最後は1階の洋室1です。こちらも様々な服が混在していた状態からだいぶ改善。もともとはパパのオンシーズン、オフシーズン両方の服やママの着なくなった服などが詰め込まれた状態でしたが、パパのオフシーズン服は3階の洋室2のクローゼットに移動して、1階はオンシーズン服だけに厳選。そして残りはママの在庫の服をかけるスペースとして役割を整理しました。もともとは床にもかなり物が散らばった状態でしたが、こちらもすっきり片付いて、奥の服もかなり取りやすくなりました。ということで、3つ目の目標だった在庫の量を減らして洋室1に集約という目標も無事にクリアできました。では、最後にお客様からいただいたご感想も紹介します。約6年前に引っ越してきて以来、妊娠、出産、在宅で在庫を持つ仕事、いつか片付けなくては、ああ、今日もできなかったと、どんどん増えてしまった服の処分に困り、仕事とはいえ子供部屋も服置きとして占領してしまい、親として、妻として、子供と夫たちに本当に申し訳なく思っていました。片付け番組は大好きで見てはいたのですが、一人ではここまで増えると、どこから何からすればいいのかと頭と手が全く働かなく困り果てていたところへ、七尾さんに助けを求めることになりました。朝から夕方まで汗だくで家の大改造と服の整理をしていただき、物置だった子供部屋に床が見えて、子供たちと寝るための布団を敷くという夢が叶いました。1ヶ月経ちますが、毎晩、毎朝本当に嬉しいです。まだまだ家の整理は終わっていませんが、少しずつ整理して家族が快適に暮らせる家にしたいと思っています。洋服をすべて出したことで全体量を把握でき、自分の生活や仕事も見直すきっかけになりました。スタートラインに立つことができたのは七尾さんのおかげです。本当にありがとうございました。まだ課題はたくさん残っていると思いますが、今回のお片付けをきっかけとして、これからも引き続き頑張っていただきたいと思います。いかがでしたか？大量にあった洋服がだいぶ手放せて、お家が生まれ変わる大きな一歩が踏み出せましたね。最後にこの動画を気に入ってくださった方はチャンネル登録とグッドボタンをぜひお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。